何分ぐらいですか？30分ぐらいです。そんな作った？はい、がっつり。確か気づいたら日が暮れてきた。こんなはずじゃなかった。でも時間を忘れるデートですね。でも思わない、デートって正解はないよね。デートに何を求める？例えば、うん、癒しだったりとか、まあ、刺激だったりとか。いい質問ですね。僕は割と癒しなんですよ。癒しなんだよね。私も癒しかな。あ、ただ俺は癒すを考えればいい、刺激より。なるほど。まあ時には刺激も欲しい、うん、まあでもお二人ともお家でまったりデートが好きってことはそういうことかもしれないですね。刺激より癒しを求めるというね。無言で入れるような人。おっ、何もしなくても得意得意。無言。それはあの手抜いてるわけじゃないですよね。手抜いてるわけじゃなくて、なんて言うんだろうな。だって結局ずっと一緒にいたら話すことなんてさ、ない。いや、まあないくはないけどさ。あ、醤油取ってとかになりますもんね。そうね。醤油取ってぐらいしかなくなっちゃうから。こっち行きましょう。僕が忘れ物したものが登場します。これじゃない。あ、それじゃないんだ。もうこれはファンの人は聞いてます？芝生よりベンチがいいね。ワープですか、ワープ。ワープと一緒にワープやろ。かなワープ知ってる？一散歩恒例のワープ分かります？分かります。これ便利なのワープ。これいや多分一緒にやりたかったんですよ。一散歩見てたらやりたかった。よかった。じゃあかなやん行くよ。まずね、両手をね、はい、上にやって、そうで、このねカメラに向かって、例えばカメラに向かって撮る。違う、カメラの近づいてくるだけですよ。上にこうやってやったら勝手にカメラがピュンってワープしてくれる。はい、じゃあいきますよ。散歩ワープ、えい、よいしょ。ワープどうでした？ワープした。本当にとぼとぼ歩いてくるっていう。で室内ですけどね、ワープした先はだから突き抜けて、初のパターン突き抜けてきた。突き抜けてたらワープって言わなくないですかね。そうか、なんて言うんだろう、瞬間移動的な。そんな感じで。でですね、これ僕忘れ物したのは、はい、なんと僕かなやのためにサンドイッチを。サンドイッチ、お金します。サンドイッチではなくサンドイッチを作ってきたの。でも、はいはい、こういうさ、こう人が作ったやつ食べれない人ってさ、結構さいたりするじゃん。だからめっちゃ手洗ったから大丈夫。そこもうせ、あ、そう、これはね、イチグルメのコーナー、イエーイ。今日のメニューは、紹介していいじゃん。はい、サンドイッチで、ね、サンドイッチ3種のサンドイッチ。3種のサンドイッチですね。1つ目はね、はい、ブルーベリージャム。あ、苦手なの？パンが苦手ですか？パンが苦手って誰かと。もう1個ピーナッツバター。甘い甘い系ですね。そう、甘いのが好きだからどうして。もう1個はね、ハムレタス。僕はちゃんと作ったんだよ、これ作ってますね、買ってきて、はい、でこれもちゃんと容器とかも、ね、清潔感大事だから。もっとうまく作れません？言っちゃうそれ。え、まあでもそうね、でもこういうの作ったことなかったからさ。作ってくれるだけで。いやもう今日満足だ。終わりました今日は。終わったよもう今日。え、食べてくれる？じゃあ、はい、何がいい？
俺は全部食べてほしいけど、まあ選んでいいよ。ピーナッツバター。おお、いいセンス。じゃあ、食レポしよう一緒に。俺ブルーベリージャム食べるから。いただきます。いただきます。感想言っていい？うん、すげえ普通。どうですか？ピーナッツです。ピーナッツですね。はい、ピーナッツです。でも、え、結構でも市販のやつより美味しいかも。なんかこのサンドイッチを作るにあたって工夫したとかあります？あのね、パンの耳をね、すっごい細く切った。あ、パンの耳とパンの部分をできるだけ面積増やすように。いや、意外と耳切っちゃうとないの、面積が。パンの、あ、ね、だから耳のギリギリの耳をシュって。なるほど。4つ。じゃあ素材をパンで挟ん、あ、で味の工夫は、味の工夫は、味の工夫はもうそのピーナッツバター会社任せ。じゃあ普通の味になるのは当たり前じゃないですか。ったの、ね、ピーナッツバターにバター塗ったらピーナッツバターバターになっちゃうからやめようとか、あとこうやってギュッてやったらさ、ピーナッツバターがギュッて広がるじゃん。だからピーナッツバター乗せすぎると。ああ、なるほど。綺麗にはできないってことですか。そうそうそう。あと、これ、あの、これお茶。ありがとうございます。これはあの作ってないです。え、どう？おいしい。あと6枚切りか8枚切りですげえ迷った。なるほど。じゃあ見せて、見せてくださいよ、ちゃんと一個一個。まあ確かに質素、見た目は質素ですね。めちゃくちゃ。なんかでも嫌いなものあったら嫌だからさ、はい、トマトとか入れようかと思ったんだけど。嫌い。すごくない？なるほど、そういう気遣いがあってこの質素さになったんですね。そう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 。やっぱシンプルなのはさ、だから万人受けだよね。要はピーナッツアレルギーの人はどうしましょう？ピーナッツアレルギーの人はこっち。あ、なるほど。ジャム、例えば普通、僕のイメージですよ、王道だとツナ、卵、ハムじゃないですか。そのうちハム、ジャム、ピーナッツバター。これがちょっとさすが感性が豊かですね。ね、一瞬ブルーベリージャムとイチゴジャムとハムにしようと思ったんだけど、さすがにジャムしつこいなと思ってピーナッツ。ピーナッツ、ちなみにピーナッツが好きなんだ。じゃあこんなの。うん、ピーナッツは好き。じゃあ僕もピーナッツいただきます。どうですか？ジャムが少ない。思った？ちょっと少ない。ちょっとあの、一つ質問していいですかね。ピーナッツバターはどうやって作るんですか？まずパンを切りました。パンを切ります。はい。ピーナッツバター開けます。ピーナッツバター開けます。開けます。ピーナッツバターのジャムのやつは、あ、開けます。塗ります。押さえます。切ります。以上。簡単。いや、でもまあ作ってきてくれるだけでやっぱり嬉しいってことですね。あります？作ってもらったこと。ないです。うっ、初めて。やべえ、初めてこんなになっちゃった。でも嬉しい、うん、ちなみに僕も作ったのは初めて。人に物をすか、うん。ないね。もう満足ですか？はい、満足です。じゃあ誰も食べてない、俺も食べよう。ハムをいただきますね。自分が結構ね、まあ、感想をその前に言ってください。めっちゃ美味しいです。本当？本当に。ありがとう。ハム少ないな、これ。それは何か塗ったりとかは？あ、マヨネーズ。あー、よく聞いてくれた。まあそうですね、いきなり好き嫌いあるかもしれないですもんね。食べてくれたら嬉しい。
でも散歩しながらサンドイッチ食べるってなんか、あ、サンドイッチでした、すいません。超大事。サンドイッチ。サンドイッチ。サンドイッチ。これから商品化しようかな、じゃいくらで売りますか。500円。高いすぎですよ。ぼったくり。ぼったくりサンドイッチ。名前だけじゃないですか。ちょうどね、これを作って疲れたかなと思って。結構でもたまるね、中に。もうくらい食べる。後でいただきますよ。でも男の手料理って嬉しいもんなんですね。うん、なんか普段作らない人が作ってくれるのはさらにいいですよ。作らなそう。作らなそう。その通りです。よくわかってる。でも色的にはいい色合いですね。そうそう、考えたんだちゃんと。ほらほら、ちょうど入る。ちょうど入ったからどうしたんですか。だからちょっと押しすぎてここに目がついちゃった。じゃあこれは持って帰って食べよう。ごちそうさまでした。いいえ、ありがとうございます。じゃあもう一個食べてみちょっと、はい、どうぞ。めちゃくちゃお腹減ってたんですね。この後まだちょっとイベントがあって、はい、僕がちっちゃい頃、小学生ぐらいですかね、家族で海にちょっとあの でっかい石がこうあるテトラポッドみたいなのがあって、その隙間からカニを釣るっていう。カニを釣るんですか。で、意外と簡単に釣れるんですよ。それはちょっと 数十年ぶり、あ、何年ぶりだろう、 10年ぶりぐらいかにちょっとやりたいな。カニ釣りいいですか。はい、よっしゃ。初めてですかね、カニ釣るのは。初めてですか。初めてです。そりゃそうですよね。材料を言いますと、割り箸、割り箸と紐とスルメイカ、この3つでいけるんです。今日ちょっと緊張気味ですね。やはりエスコートしないといけないから。じゃあ移動しますか。はい、ごちそうさまでした。ワープします。あ、ワープしましょう。近いのかな。いや、ワープしますか。来ますよ。せーの、バスン、ワープ終了で、ここでやる予定だったんですけど、ちょっと風が強い影響で帰り水がすごいんですよ。中止かな。やっぱり一散歩らしい展開ですね。これは日常茶飯事ですね。いつもこんなですね。次は何しましょう。カニ断念するか。そうだよな、これちょっときつい。カニもいないかもしれないしな。じゃあそうしたら戻りまして、こいつですね。バスン、ちょっと発音よく言ったんです。バロミントンです。これ勝負しましょう。じゃあそっちでやりますか。ちょっと移動で